ちは、インターン生の広吾です。本記事では PVE コンテンツのワードボスについて解説したいと思います。前回までの記事では PVP 形式の戦闘なので陣形は幅広い形式をとっていました。 PVE では同じ敵を攻略するためまた違ったユニットが採用されやすいです。事前知識として HP 参照スキルは上限が5万に設定されています。軽減効果は 70% が上限です。 PVE では同じ敵を攻略します。なのでイレギュラーは起こりにくいです。その分個性が特化したユニットが活躍します。ワードボスについて解説します。目標は狩猟と運搬があり、現在それぞれ2体います。狩猟では余ダメージを、運搬では自陣の残体力を使うようにします。運搬は高スコア獲得の難易度が高いです。すべて2ターンで終了します。使用可能ユニットは12体です。ボスごとに解説します。狩猟ボスは防御系ステータスが高いので、ステゲンのデバフを付与してからでないとダメージが通りにくいです。またダメージを与えるユニットが1体、お母さんの補助と火力ユニットは少数で良いです。ボスに有効な攻撃ができるユニットに最大火力を狙わせるためです。狩猟ボスのオグドアドから解説します。オグドアドの特徴は体力に応じた追加ダメージを与える全体攻撃を行います。自爆ユニット以外は生存を気にする必要はありません。また制限免疫と攻撃妨害免疫を持ちます。これらの免疫はスキルタイプを参照するので、持続ダメージタイプなどのスキルについているステゲン攻撃を活用します。用意しやすいスキルはロックオンタイプのスキルになります。こちらでステゲンを行いつつ、以前解説した火傷2などでヒダメージ増加のステゲンを行います。オグドアードではステゲン役、ヒダメ増加役、ダメージ役の順番が基本的な流れです。ダメージ役は主に反射、持続ダメージ、HP 存ダメージ、ロックオン特効があります。最終的には反射のユニットの香りが使いやすいです。香りの特徴は HP 5万近くまで伸びる HP とクリ率、そしてヒラメ反射です。オグダードの攻撃できる HP 参照ダメージを反射して、デバフやクリティカルで何倍返しをする戦法です。次に狩猟ボスのアークスターについて解説します。アークスターは最前から十字範囲に攻撃します。またカウンタースキルで関連をさせられます。また攻撃妨害免疫、持続ダメージ免疫、ヒラメージ軽減 150% があります。なので関連を対策しつつ経験無視の攻撃でダメージを稼ぎます。流れはオグドアードと同じですが、ステゲンとヒラメ増加はそのまま通ります。なのでこちらの方がシンプルです。軽減無視持ちは星4にもいるので好みのユニットで問題ないです。運搬ボスについて解説します。運搬ボスはどちらもデバフ免疫を持っており、攻撃も狩猟ボスよりも強力です。またこちらの免疫は貫通され効果がありません。運搬ボスのテリオンについて解説します。テリオンは1回目と2回目で攻撃対象が違うのが特徴です。攻撃範囲は対象を中心とした正方形です。最前と最後以外は上下段にいても9マスの正方形の範囲です。陣形範は2種類あります。耐えきれる用と耐えきれない用です。耐えきれない用から解説します。配置箇所は上下段の前方に計6体、後方には前方に当たらないよう残りを敷き詰めます。空欄が T を90度傾けたような形になります。これで攻撃対象の変化に対応します。前方は HP が高いユニットを敷き詰めます。後方は攻撃を耐えられるユニットを最低1体用意します。残りはその補助をします。攻撃を耐えられるユニットは星4にもいます。おすすめはグリッサです。スキルで耐えうる防御と回復を確保します。補助は敏捷を上げられるユニットがおすすめです。
受ける持続ダメージを減らすためです。注意点として、ブリッサーの正面を開けるか必ず倒されるようにしてください。2撃目が前方ユニットに届いてしまいます。耐え切り用の陣形を改正します。配置は後方に HP の高いユニット9体を正方形で配置し、残りは1体を集団最善に配置したら自由です。1撃目は後方のスコア用ユニットで受けます。耐えた後に回復して2撃目は前方のユニットで受けます。前方のスコアは気にしないです。ブラダスにはセット効果という特定のユニットの組み合わせで効果が得られる要素があるので、これを狙って配置するとスコアを、ね、伸ばせます。最後は運搬ボスのザラタンです。ザラタンは持続ダメージのある全体攻撃をします。ティリオンよりは攻撃性能が低いので、ユニットが揃ってきたらこちらの方がスコアを稼ぎやすいです。範囲そのものはオグドワードと同じ全体なので、スコア用のユニット以外も攻撃を受けた時に回復するスキルを付与する必要があります。耐えきれる場合はバフ次第の配置になるので省略します。耐えきれない場合はテリオンと同様のユニットになります。ブリッサとセット効果を持つユニットも活用しやすい。セット効果を持つユニットにブリッサのスキルを付与できるので、その3体で耐久します。スキルターンが短いのでスコアが伸びないなら3体で出動して1ラウンドを短くすると効果を切らさないようにできます。ワールドボスの攻略は以上となります。ワールドボスは安定した収入源なので早めに攻略を開始することをお勧めします。しかし必要なユニット層がアリーナとずれているので育成が追いつかないかもしれません。スコア帯によって報酬が増えていくので、それを目安に育成をすると育成計画がうまくいくと思います。ここまでブラダスをプレイするとき何をどうすればいいかを解説してきました。これで全てではありませんが、順調なプレイをできるように解説したつもりです。ブラダスはリアリティが低いユニットにも需要が生まれたりします。なので特定のユニットについてはあまり触れないようにしてきましたが、攻略面で特徴に触れる必要があったので今回は解説に使用しました。以上でブラウンダストについての解説を終了します。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が気に入ったらチャンネル登録といいねをお願いします。